こんにちは。こんにちは、くんですよ。ちょっとハプニングがあって危なかったんですけど、起きれてはいました。ですが配信ができなさそうだったんですけど、無事大丈夫でした。寒いくんの歌ください。寒いくんですよ、寒いくんですよ、寒いくんですよ、寒いくんですよ。こんにちは。ひなこまさん、ありがとうございます。そうですね、課題をやってきますよ。今日は限界課題があるぞ。やってます。研究できます。課題多いですね。昨日夜中にやってたら課題が多すぎて、課題多いセルフィーを撮ってました。ジュリーに送ったんですけど、見てくださいよジュリございます。見てくれないですよジュリー、見てくださいよ。本当ですか。はい、今日の朝だもリリメイさんを使用して今日は1時間半やろうと思いますよ。
今日はさっき起きました。なぜくん付けをするのですか。コミカルにしてるからです。ウインク。何時に寝たの。3時ぐらいですかね。行くんですよ。終わりません終わりません。ロングスリーパーなので1日15時間ぐらい寝てますよ。今日は多分みんななんかそのテンションが上がって多分結構遅くまで起きてると思うので、もうそれに乗っかって今日こそ終わらせますよ。まあ終わらないですけど。やっぱ一番大変絶対がなんかその課題の内容が面白いんですよ。それはそれは本当にこれはどういう意図でみたいな感じの宿題があります。もう教科書を写すとかどういうことなんですか。パーク楽しかった、ありがとうございます。手を動かす意図、あ、そういうことですか。確かに机に向かう習慣をつけるための宿題ってことですか。やばいですね。フラフラ聞けない。ありがとうございます。映しながら覚えてて、確かに音読とか暗唱ならちょっとわからなくもないんですけど、映すみんな映すことにしか頭たぶん神経いってないと思いますが、あそこら辺に関してはわからないですね。バイト頑張ってください。ライブ中どんなんとかだったら答えず、なんとか疲れ様です。字は綺麗、私はとんでもなく汚くて、でこれは本当に私はもう長年言われてるんですけど、私のノートを借りても読めないっていうのはもう有名な話でして、誰も貸してって言ってこないですよ。で自分でも読めないですので、まあ、たまにページを見せてもらったりしてるんですけど、ほんとびっくりするぐらいやばくて解読不可能ですね。尖っててロックもう授業の時とかもう意識飛んでるので、たまにそのなんか友達とか見せてもらうと「え、同じ授業だよね」みたいな感じになる時ありますよ。もうすごいんですよ、まあ、なんかそこでもうやっぱ頭脳の違いが出ててあ、こうやって書けば読みやすいのかっていうのをその借りて初めて知るっていう感じなんですけど、まあいいですよ。
初詣行くの多分行かないと思いますね。まあ、なんと起きれないんです、私は。本当に自分が心配ですよ。もう起きれなすぎますよ。ちょっと隠せないクマが、皆さん気にしないでください。おみくじも引かない感じ。ちょっとお小遣いないので引かないですね。よいお年を。ちょっと場所を変えたんですけど、構図が困ってますよ今。ここは布団の上じゃないですよ。年越しの瞬間は寝てる。起きてますよ。バイト頑張ってください。うえ、年越しそば食べる。そば食べれないんですよ。こんにちは。薄力金粉を今日食べますよ。昨日酢飯食べようと思ったら酢がなくて、もう本当にショックなんですけど。はい。痛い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 くんですよ。
誕生日おめでとうございます。私は常に物音が流れてないと集中できなくて、でそれをあの作業 BGM を探していたら1時間ぐらい経過してますね。これなんですよ。ここをもっと省ければもっと早い行動ができます。ありがとうございます。作業 BGM 人が喋ってないとダメなんですよ。なんで普通に YouTube とか流してますよ。ラジオとかを聞いてるんですけど、もうそれも集中できなくてもう何にも集中できません。寝るときは静かじゃないと寝れません。目の下のキラキラはリリミューさんを使っています。わかります。ファミレス取り組む。ありがとうございます。掃除終わった。いや、今からですね。一旦ちょっと外に出てきますね。で、帰ってきて今度こそ部屋の片付けやりますよ。大丈夫です。お年玉は私は管理していないので大丈夫ですよ。ゲーム実況垂れ流し私もやってました。それでもそっちに集中しちゃいません？ゲームの方に。日光宿題は今 0.5 割ぐらい終わりました。先が心配ですけど。見ますよ。イクラさんありがとうございます。あそう、先輩方の福袋がとっても可愛くて、あの友達にこれ一緒に買わないって相談をしてるところです。何見て年越しする予定？確かに何見る
私も卓上カレンダーが欲しくって、ま、全部欲しいですね。確かに。そうなんですよ。スキーは行ったりするったことないですね。スノボとかやってみたいですね。ウィンタースポーツは一個もやったことないですね。やってみたいくんですよ。見ますよ、先輩方が出演されるので見ますよ。出かけしないですね。まいこさんありがとうございます。球技はめちゃめちゃヘタッピです。すごいですね。私もスキー行ってみたいですよ。好きなスポーツは、いやもう本当にどれも好きじゃなくなっちゃってますけど、まあ、強いて言うなら走る系、そして短距離ですかね。来年の抱負はもっとニアリ工場に貢献できるように頑張りますということです。そうなんですよ、すぐ終わるんですよ。スポーツ観戦もしたいですね。そのルールを知ったらいいのと思うんですけど、難しくて。マキチーさんありがとうございます。野球のルール分かりません。何人で出場するのか分からないです。9人なんですね。もうソフトボールと一緒ですか、それは違うやつですか、なんか似てるやつですか。いいね。リリミラメ、ラメとアイシャドウどっちですか。ソフトボールと似てるんですか。私ソフトボールはやったんですけど、そしたら打てないんですよ。なので守備の人たちがっていう顔してました。みんな私が打てなくてっていう話は前にしたかな。誰に話したか忘れちゃったんですけど、アイシャドウはピンクキャロルさんです。めっちゃ可愛いハートポーズ
で、その普通はそのなんか三塁みたいなやつですか、私わからないですけどすいません。なんか普通はその打てなかったら次行きますよね、なんですけどそういうルールがなくて、打てるまでずっとあなたみたいな感じで、でみんな打てるんですよ。なんで打てるの、なんで打てるの、うわー手巻きちゃったーとか言って、こうやってグググググーとかやってたんですけど、そしたら三振でした。そしたらもう本当にみんな石像みたいにこうやって固まってましたね。でシーンってしてて、でグラウンドがシーンってなってました。で穴があったら入りたいっていうのはこういうことなんだなっていうのをそこで初めて知りました。ショックでした。でみんななんかどうまいどうまいとかもなくてって感じになってて、みんな石像みたいに固まってたんですよ。なんでもうちょっとみんななんか言ってよとか思って、で後ろに先生がいるので、本当に私ずっとこれ打てるまでここなんですかとか言って、そうだよって言われて泣きながらやりました。なんで本当にそれに関してはちょっと本当に辛い思いですね。一人っ子じゃないですよ、三人兄弟です。まあね、私はもう体育は本当に諦めているのでもう何にも感じなくなってきたんですけど、もう中学校の時とか本当に嫌でした。ごつぶこまだ起きてた、多分起きてます。真ん中ですよ。こんにちは、ペハト。つぶくん多分課題ありますね。今年の漢字は合うですね。たくさんの出会いをさせていただいたので、とかかっこよくないですか。やってみるだけでございます。ありがとうございます。ホームスターに出るって思い方、わからないですけど、すごい言われます。じゃあ、じゃあ、ですか。ありがとうございます。顔小さいよね。いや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 。優香ちゃんとかも、バフですよ。おー、ジョーコータさんありがとうございます。すごい、でもこんなになってるんですね。ツビーって虎年なんですか。ありがとう。
ございます。嬉しいですよ。ありがとうございます。次ウサギなんですか。もう私もう分かってないですよ。すごい、え、うどんそばかわいいですね。ありがとうございます。私も出会えて幸せですよ。ネガティブ出したことありますよ。でも誰からも来ないですよ。来るとしたら先生とかさ。はイノシシですね。ちょっと笑わないでくださいよ。よいお年を。早生まれですよ。年越しの瞬間は来年ニアジョイでどう活躍していきたいですか。そうですね、でも新たな方にもっと知っていただけるように頑張りたいと思います。なのでいただいた機会を精一杯できるように頑張りたいのです。台湾とかですよ。私あんまりトーキングするのが得意ではないので、パフォーマンスとかで貢献できるように頑張りたいのです。こんにちは。トーキング下手っぴなんですよ。なんか自分含めてその場にいる人数が3人以上になると言葉が出なくなるんですよ。なんか言葉が止まっちゃうんですよ。こんにちは。なんかあれですね、言うタイミング、そのあ今言わ今これ言った、ああみたいな感じ、会話が他で進んじゃうので、そのタイミング入るタイミングが分からなくてとかですね。いつもそんな感じです。なのでなんかはあおいってなってますね。
体硬いですよ。そうなんですよ。だから私は YouTube 撮影とかもう本当に心臓がバクバクなんですよいつも。まあまあ私は無理しないことにしました。自分はあんまり話せないので話せるメンバーにお願いすることにしましたよ。私が言っても変なことばっかり言っちゃうのでね。私はそうです、なんか変なこと言っちゃわないかなとかそういう心配で緊張しちゃいますね。なんかやっぱ YouTube とか結構、まあ、もちろんショールームなんですけど結構公の場なので、なんかもし変なんか発言とかをして、もしなんかもう一人でも傷つけたら怖いので、私はなのでこの発言をして、もし何かが誰かを傷つけてしまったらどうしようと思って言うと、だんだん言葉出なくなってきますね。なので私はツイッターとかも本当定型文みたいな感じだと思うんですけど、なんかこれを言ったらもし誰かが傷ついちゃったらどうしようと思って言葉がどんどん出なくなっていっているだけなので、心配しないでください。特にこういう活動をしていてそういうの気にするようになりました。なのでもし今までの発言でどなたかを傷つけていたら申し訳ないなという気持ちですし、やっぱ今までの生活でも誰かを傷つけていたのかなと思うと申し訳ない気持ちです。やっぱり公の場で発言をする立場にあるので常に最悪の状況を考えて発言しないといけないですね。とは心で分かっているんですが、言葉の語彙力がないので、うまく伝えられないんですよね。まあ試行錯誤しながら頑張ります。そういうことに関しては自分の苦手分野なのでね。大変ですね。でも本当に皆さんは何でも気にしなくて本当に大丈夫ですよ。なのでなんか
私は写真を撮るのも苦手なので文章を作るのも下手っぴだし、写真を撮るのも下手っぴなので、もうツイッターが仮想状態なんですけど、本当にすいません。なのでもうちょっとできるように頑張るんですけど、なので本当にもっと上げた方がいいのかなとか思っちゃうんですけど、うまく上げられなくて、なので本当にすいませんが、なんで器用にできているメンバーとか見るとどうしようとなるんですけど、そこは本当にすいません。こういういきさつがあってあまりツイッターを投稿できていないんですけど、すいませんね、本当に。なのでそういうところはうまくできないんですけど、パフォーマンスで頑張りますので、すいません、ね、ありがとうございますですよ。方も何か分かっているので、ん？ん？とかなってました。小粒くんすいません。今起きたみたいですね。頼んでたんですよ昨日。すいませんね、ちょっと謝っときますよ。失礼しました。起きたら起こしてって言ったので多分起きたんだと思いますよ。そうなんですよ、言葉遣いはどんどんやばいことになってきてるんですけど、こういう頼み事とかはちゃんとやってくれますよ。
いやちょっと見てるネット系のものに影響されているのか。何歳ですかね、小学生ですけど。何歳だろう。コウタさんありがとうございます。結構離れてるんですけど、私の姉の方がもうめっちゃ離れてますよ。くれますよ。たまに化粧品とかをくれるときありますよ。いや、姉は違いますよ。いやー、ね、来ないですね。お揃いの服があるので今度来ますね。うさぎの服なんですよ。似合い揃いの写真は毎回ちゃんと買ってますし、グッズ出たら全部買ってて、でなんかいつもセルフィーで自撮りしながら実況動画を出してきます。開封動画を。使ってるコスメでここ紹介していいんですか？大丈夫なやつですか？今日は11時半までやろうと思いますよ。はい、これ勉強 BGM かです。とっても好きで、そこの勉強机にもポストカードを飾っていますし、スマホの裏にも挟んでますし、お菓子のケースはこれですし、缶バッジもリュックに。そうですよ。なのでもうすごいですよ。これは BGM の度を超えてます。
がとうございます。初詣は行きません。はじめまして。ちょっとくまくんやばいですよ。好きなおせちは、好きなおせちは、好きなおせちは部屋が汚いですね。こんにちは。だるまさん、ありがとうございます。大掃除配信なんてやったら視聴者の方マイナス5万ぐらいになっちゃいますよ。片付ける予定はありますか？母にすごい言われているのでやるしかないですね。この他見てこの他でどんな人が多い？めっちゃ面白い方が多いです。あとはすごい優しい方が多いです。もう本当に私がお話し会とかやっていても誰も君そういうとこ良くないよとかも誰も言わないですし、すごいなんか私のもう全てを褒めてくださりますよ。私初めてお話し会をするときはもう本当にもうとんでもないお説教をいただくのかと思っていて本当に怖かったんですよ。もうなんで君が入ったのとか言われるのかなとか思って落ち込んだんですけど、すごい皆さん優しくてとっても嬉しかったです。ありがとうございます。好きなアーティストさんいらっしゃいますか？イコノエさんも本当に神様のような存在なんですけど、女性アイドルさんは基本的に好きですし、あとは羊文学さんとか、冬はいいですね、羊文学さん。まあ、春夏秋冬全部いいんですけど、もう春もやっぱりこの季節だよなとか思いますし、秋もおーとか思いますし、で結局夏もおーって思いますし、で今冬とってもいいですね。エリーさんも好きですね。おすすめの曲ありますか？もう大量にありますよ。でもどう、なんだろう、ドラマが好きですね。
入門編、ハイウェイとか、歌詞が素敵ですね。やっぱり。何のドラマが好きですか？ありがとうございます。でも本当いっぱい素敵な曲あるので、ぜひ聴いていただきたいですし、でも他にももっと素敵なアーティストさん本当にいっぱいいらっしゃるので、音楽って素敵ですよね。もう本当になんて素敵なコンテンツなんでしょうか。もう曲を聴くのが大好きなんですよ。最近忙しくてできてないんですけど、 1ヶ月ごとにその月聴いてた曲とかをまとめてプレイリストにしてる時とかもありましたし、あとは今日音楽が好きな友達が結構同じ系統の曲が好きな友達とかがいるので、おすすめのプレイリストを送り合って交流したりとか。このテンツー、あとは行ってきたライブの感想とか行ったりとか、ショーマイちゃんらけてありがとうございます。もう本当にそう言っていただけるのがとっても嬉しいですよ。いい友達が多いね。そうなんですよ。もう本当に私は素敵な出会いをたくさんいただいているんですよ。嬉しいですよ。ありがとうございます。ありがとうございます。そう言っていただけて嬉しいですよ。寝間の曲元気出る、嬉しいです。ありがとうございます。確かに言ってましたね。スタバの新作今何があるんですか。また見たいですね、そのアニメ。でも私早くレインを手に入れたいんですよ。手に入らないの実況を見てごまかしていますが、抹茶玄米茶、そう言っていただけて嬉しいですよ。音楽って素敵ですよね。だってライブとか行くと、もうそのライブに行ってる人は全員同じ趣味があるということですよ。なんでなんかライブ行った時とか最寄りの駅とかもうそういう、もうあ、もう完全にそうですよねっていう人がいっぱいいらっしゃるじゃないですか。はあ、同じ曲を聴いてるんだなとか思ったりするとすごい感慨深いですよ。ももかとね、あの音楽の趣味が一緒なので、好きなアーティストさんが一緒なので、
ライブとか行ってしたすごい嬉しい気持ちになりますよ。やっぱりなので、ね、私はこう参戦する側ではねそんなにワクワクな気持ちなので、私もライブとかをもっとたくさんできるようになれるぐらいもっと成長したら、そうやってなんか来てくださる皆さんもなんかそうやってその来てくださることそのに対してすごいワクワクを持っていただけたら嬉しいですね。そのぐらいワクワクを持っていただけるようにもっと頑張ります。やっぱり私は前見に行ったライブで、みんな座ってる感じだったんですけど、東京国際フォーラムですかね、座ってたんですけど、もう楽しすぎてもう立ち上がって踊り出しちゃっている方がいらっしゃって、なんかそれを見てもう本当になんか全身で音楽を楽しんでる感じがとても素敵だなと思ったので、私もそのぐらい皆さんを楽しませたい。なんでもっとスタイル努力をしないとですね、いけないですね。私はうれしいですよ。早くラマの用事が見たいです。もうぜひぜひ一生懸命届けられるように頑張りますね。はい、ございます。今年新発見した食べ物はピザマンです。チョコバナナですかね、やっぱ二大酢飯この辺りですかね。やばかったくんですね。これはもんじゃ、でももんじゃは多分前から私好きだったかもしれないです。そうだ、ヤオコーくんで思い出しましたよ。あのヤオコーのヤッポーさん、ヤッポーさん生上生菓子があったらしく、それ私もう知らなくてもう人気でなくなってるみたいで本当落ち込んでます。私はヤポラーなんですよ私はヤポラーなのにもうショックですよ。ヤポーくんの、ファンヤポラ今つけてみましたすいません本当にヤポーくんの皆さん、ヤポーくんのファンの皆さん
ほんと可愛いですよ、ポーくんけなげに働いていて。わかります。ずっと和菓子が食べたいですよ。どの和菓子が一番好き？今日の和菓子です。コバタンくんね。美しいですよね、本当に。あれが全部手作業と考えると心が安らぎますよ。和菓子作りやりたいですね。手先器用な人間。いや、私折り紙半分に折れないんですよ。まっすぐ折れないんですよ。大丈夫ですかね。で、定規もまっすぐ線引けないですね。こうやってちゃんとパタンって折ろうとするのに、なんかピヨンヨヨンってなんかずれます。ずれちゃいますよ。ピヨヨヨヨヨンってダダダ。ドワーってずれもちゃいます。こうやって半分に下ろすのに、ドア手ずれちゃいます。確かに大型なんですよ。なんか文化祭準備の時とかも、おい大型出すぎ大型出すぎって5秒に1回ぐらい周りに言われてました。ズンチャチャドンドンチャチャドン。
最近擬音が面白いですこれはシンバルです。バイーンバイーンです。タドゥタタタドンカカタ入場しています。でトンって入ってくるので皆さんおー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 ってやっててください。良いお年をありがとうございます。ぼよよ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 シンバルです。コウタさんに歌がございます。ジョヤの仮面、
こんにちは。ヤシさん、ありがとうございます。チアノがね、チアノがゴワー今宵も重要ですね。ゴワバネ要素楽しい じゃあ1枚だけスクショタイムやりますねじゃあ20分にやりたいと思います。前髪整えますね。あ、20分になりました。じゃあ1個だけじゃ、ご要望お願いします。でも結構やりましたよシンバル顔挟んじゃった人はしません。じゃあ入場の顔もいいですね。ズンチャチャズンズンチャチャズン、ありがとうございました。まことさん、ありがとうございます。止まるときにスクショお願いしますということです。じゃあ25分にランキングが増していただきたいと思います。私は今からダイソーに行きますよ。こうやってズーンチャチャズーンって行きたいと思いますゆっくりゆっくり入場していきます。これで私が想像してください。私が結構遠くからみんな見、皆さん見ていてください。こうやって皆さんこうやってこ
こうやって覗いて私のことを覗いた私が一人でダイソーにズンチャチャって入ってて私がズンチャチャって一人で入ってってるのを皆さんは遠くの方から眺めててくださいね。ズーンチャチャって言いながら言ってウィーンってドアが開きますよ。定期的にゾーンチャーチャーズドワーゾーンチャーチャーズカンガキピヨヨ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 ヨあ、泣きがましていただきたいと思います。じゃあ10歳の方からマイコさんありがとうございます。12位のいさんありがとうございます。11位さくらさんありがとうございます。10位大地さんありがとうございます。9位みわさんありがとうございます。8位ひなこんぶさんありがとうございます。7位やんやんさんありがとうございます。6位高橋聖太さんありがとうございます。5位たくまさんありがとうございます。4位カプリコンさんありがとうございます。3位コウタさんありがとうございます。2位ヤッシーさんありがとうございます。1位ジョーコウタさんありがとうございます。ありがとうございます。今呼びできたかった方を見てくださってありがとうございます。もっても1年が経ってしまったんですけれども、私はたくさん出会いをさせていただけて本当にとっても嬉しいですし、たくさんの経験をさせてくださってありがとうございます。と来年ももっと、皆様に元気を笑顔を届けられるように頑張りますので、パフォーマンスとかもクオリティ上げれるように頑張ります。年始も忙しいかと思われるのですが、応援しておりますので頑張ってください。ありがとうございます。今年に感謝を忘れずに来年も頑張りたいと思います。2020年私に出会ってくださってありがとうございます。来年はもっともっと幸せを届けられるように精進してまいりたいと思います。ではまた年始にお会いしましょう。ありがとうございました。良いお年を。